民食、餃子。餃子不遇の地で出会った餃子好き。理解されなかった熱いこだわりを伝えたら、餃子界のドンと出会ってとんでもないことに。何そのパターン。ハッシュタグ〇〇好きとつながりたい。イエイこの番組はなかなか人には打ち明けられない好きを抱えた方のために、同じ好きを持っている誰かを日本中から探し出して実際につなげる番組です。3回目。嬉しい。やった。3回目があった。どうしましょうね。ちょっとそうね、太陽って大事やと思うんですよだからもうめちゃくちゃ天気のいい芝生かなんかで、ね、ですが、山形県民が餃子をあまり食べないって知ってました？あんまり食べない。山形県民を直撃すると、だって餃子屋さんってないもん。餃子を食べに行かない。俺は1年以上は食べてないね他県から山形県にやってきた3人組は、うちラーメン屋さんに餃子食べに行って、なくてびっくりしました。県庁所在地を対象にした餃子の年間購入回数ランキングでも山形市は最下位に。そんな餃子不遇の地に餃子を愛する男が。みんなにもっと餃子食べてほしいんですよ。あら、気合を感じますよ。身長193センチ、体重90キロ、ほぼ大谷って。山形県の餃子好き山口さん。冷蔵庫にはわかる、すごい量ですね。手作り餃子を常にストック。家族が寝静まった午後11時、夜な夜な暗いキッチンに立ち餃子を包んでいるという。家族が寝た後にやってるのか。焼き方にも熱いこだわりが。蓋にこう穴が開いてると思うんですけど、これは開いてないタイプで、より密閉されて、私の相棒なんで、この子がいないなら焼きたくないくらいこの子がいないなら焼きたくないくらい。さらに、顔怖いずっと見ておかないと。不誠実なことはしたくないですね、やっぱ。不誠実なことはしたくないですね、やっぱ。伝わるんですか。いやー、それ態度で出るでしょうね、やっぱり美味しい餃子を求め食べ歩き、日夜 SNS に投稿している山口さん。地元山形県にも美味しい餃子店があると訴えます。まず1軒目が天童市にある老舗龍園。皮は全て店主の手作り。皮から作ってるタイプ。注文が入ってから包んで焼き上げるため、パリパリもちもちのたまらない食感に。具材が細かくて、こう味がガツンとニンニクが効いてるような。いや、美味しいです。続いては南陽市にあるいろかわ。塩麹を使った店主特製のあんを丁寧に包み、一気に焼き上げれば、わー、うまそう。お肉と野菜の旨味が口の中に溢れてきます。少し肉感もあって食べ応えのある美味しい餃子です。しかし、その熱い餃子愛は山形では少し浮いているようで、ついてきてくれる人がいなくてまあ奥さんとも1回だけ行ってくれたり、仲のいい後輩も1回だけ行ってくれて、みんな1回しか行ってくれないので、毎回行ってくれるような人は今のところ私の周りにはいないっていう感じですね。餃子愛を語れる誰かがいれば。そこで番組が山形県の餃子好きを徹底リサーチ。すると、同じ山形県の米沢市で餃子好きの山形県民を発見。相棒と共にいざ出発。住所を頼りにご自宅へ。はーい。あら、こんにちは。はじめまして、山口と申します。平岡です。米沢市の餃子好き平岡さん一家、早速手作り餃子をいただきます。あー、美味しそう。いただきます。美味しい。美味しいですか。ニンニクが効かせない、みんな食べれる、食べやすい配分な気がします。皮
皮の底ちょっと山内もこれ混じりたいな、ここにフライパン何使ってんの、それすごい気になりますね。ティファールの、あ、ティファールなんだ、ティファールの焦げつかないやつ、これえ、その小さいので何個ずつ焼くんですか。ここ何個なの、バーッと並べてみっちりあのくっつけて、そうですね、くっつけて。さらに副菜に困りません、だっても肉も野菜も入ってて、あ、同じこと言ったんですけど、完璧じゃないですか。なんか頭の中が似てて、多分餃子があればもういいんで、まあ、炭水化物と、はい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 、タンパク質と野菜と入ってて、うんうん、これがパーフェクトなんで。同じくらい餃子愛を持った相手との初めての出会い、こんな自分をこう出して大丈夫な人いないので良かったですなんか。ここでスタッフから提案が、山形の餃子をPR してもらいに行かないかと。餃子通信っていうメディア知ってます？聞いたことありますね。東京餃子通信、日本最大級の餃子専門サイトで運営している塚田編集長は3000軒以上の餃子店を食べ歩いた、いわば餃子界のドン。山形県の餃子掲載を直談判しに行こうという提案だ。うわ、急にのこんなことになると思わず、お願いします。平岡さんのエールを受けていざ餃子界のドンの元へ。ここから向かうのか。自信はあります、私が愛した餃子だから。ここにも山の内、この餃子トーク混じれますよ。私も餃子役相棒いますから。お店で出てくるようなこう縦一列のパリッと焼けるこう四角いやつ。ここで一足先に龍炎の餃子を試食。うん、うん、お野菜が本当にいっぱいやから大きめの餃子やけど割とペロッと何個でも食べれるタイプ。いや、これはドン大喜びじゃないですか。いけるよ、でか。東京に到着、ドンの待つ場所へ向かいます。お、東京に着きましたよ。緊張します、昔から食べてた餃子なので。緊張するやろな山口さん。間違いなく気に入ってもらえると思うんですけど、怖い人だったらどうしようって感じしますけど。ついに餃子界のドンとご対面。こんにちは。こんにちは。こんにちは。ドン、優しそうだ。東京餃子通信編集長塚田良一、3000軒以上の餃子店を食べ歩き、テレビ番組の餃子マニア決定戦でも優勝した日本最高峰の餃子好き。今回山口さんは大好きな龍炎のお持ち帰り餃子を自らの手で調理。焼き方大事よ。餃子界のドンに認めてもらうことができるのか。やっぱ餃子を見る目はちょっと厳しいんやな。おお。あ、上手、これはいいよ。来ました。焼き上がりは上々。上手に羽が。果たしてドンの感想は。うん、うまいですね、この餃子。おぉ、嬉しそう。皮がまずなんかすごいしっかりした皮で、うん、もちもちしてて、ニンニクがもうパンチがめっちゃきますね、これ。そうなんですよ。サイトに載せるの OK だと思います。ありがとうございます。山形龍炎の餃子がよかった。餃子通信掲載決定。さらに編集長からサプライズが。熱量を持ったこう記事書いてもらって、それ寄稿してもらって僕のサイトに載せるっていうのもありかなと思ったんですけど、なんと餃子通信で山口さん本人が記事を執筆することに。いや、もう最高に嬉しかったです。自分のこの地元の子供の時からの餃子が美味しいって言ってもらって、餃子界のボスに認められて嬉しかったです。餃子好きをつなげたら好きを広める仕事が始まりました。仕事につながった。何そのパターン。あ、本日嘘。なんか3回目にしてすごいですね、こう幅の広がり方が。いや、いい番組や。ぜひ目指せレギュラー、よろしくお願いします。